トジュース。はい、新しいアングルからお送りしておりますけども、今日はですね、メゾンマルジェラ、の、19年の SS のセカンドデリバリー、届きましたのでご紹介しようというふうに思います。今回は、はい、あちらに見えておりますウェア2方と、あとはですね、グッズがあるんですよ。グッズが、バッグとリングありますから、最初にね、グッズの紹介だけ、ちょっとここで、ちょっと、ついでにじゃないですけど、このアングルこのままに、お届けしようかなと思います。ちょっと待ってください。はい、私は鑑定士ですから。どうですか皆さん、このアングルと、そして画質も良くなったんじゃないかな、わかんない。ちょっと僕もこれ一発目なのでね、一眼で撮ってます。はい、では、まずリングですね。リングの、ご紹介でございます。あ、これな。だからみんなこうやんだね。ピントよ、あえと。はい。あ、合ってきた。ピント合ってきましたね。ああ、なるほど。だからみんなこれやるんですね。今初めてわかりました。はい。こちらのリングになります。はい。ピントよ、あえと。ですね。最初に言っておきましょう。こちらサイズ S です。サイズ S で、お値段が4万9000円でございます。で、どのようなデザインかと申しますと、これがですね、面白いんですよ。こっちと、こっち、両側、わかります？こっちちょっとオーバルのね、丸い形の、まあ、モチーフがあって、こっちはちょっとこう、スクエア型というか、はい、五角形ですね。五角形型のものがあるので、これどういう風になるかというと、例えばですよ、ちょっと試しにつけてみますけども、こうやって、こっちをね、表にする、バージョンと、丸い方をね、表にするバージョンと、ツーウェイということなんですよ。ね。これなかなかユニークな、発想じゃないですか。と僕も思いまして。まあ、指輪って普通ね、どっちかだけじゃないですかね。このメインのデザイン、モチーフっていうのは。それが、ま、ちょっとこう、ね、スライドというかずらすことによって、まあ、こういうスクエア型のものにもなるし、丸い方にもなるし、というような形でですね。まあ、2way の指輪なんですよ。なかなかね、面白いでしょう。素材はシルバーでございます。はい。テカテカしてますね。まあ、これもまた使っていくうちにちょっとね、小さい傷とかがついて、だんだんいい感じになっていくんじゃないでしょうか。非常にこれは今は、非常につるんとしたね、シンプルな印象のものでございます。で、中にはですね、まあこれ見えるかどうかわかんないですけども、中にここには、まあおそらく、定番のですね、ナンバリング、はい、されております。刻印が中にあります。といった形で。シンプルながら、まあちょっとこう、アイディアがね、詰め込まれているような形で、僕は結構いいかなと思います。はい。横から見るとこんな感じですね。はい。綺麗でしょう。はい。これリングいいと思います。まあ、定番のナンバーリングもあるんですけどね。これ多分今年の、19年の SS からのモチーフだと思います。新作のデザインでございますね。ぜひいかがでしょうか。S サイズです。はい。それとですね、もう一点、こちらがバッグです。トランスペアレントですね。透明の、はい。PVC のショッピングバッグです。まあ、見てください。形はですね、これ透明だからちょっと見づらいかもしれないんですけどもね、アウトラインというのかが。わかるか、光の加減で。まあ、形はもうほんとショッピングバッグです。レジとか、スーパーとかのね、レジ袋とちょっと似てるような感じの形でございまして、マチないですね。マチなしでございます。はい。で、まあ、ここにですね、カレンダータグのプリントがされております。で、これの一つポイントがですね、まあ、PVC の素材もそうなんですけど、これね、この内側のですね、このバッグ、ちょっと引っかかりますけども、こうペタペタしてるんでね、なかなかこうくっついちゃうと取りにくいんですけど、この中にね、こういったこうバックインバッグという形で、クラッチバッグのようなものがついてるんですよ。まあ、クラッチバッグって考えていただいていいと思います。はい。だから2個セットです。普通のまあこういうショッピングバッグ、手提げ袋と、
クラッチバッグが2つでセットでございます。で2つでですねお値段が4万8000円です。4万8000円でございますね。はい、っていう形になります。はい、ちょっとねあの参考までに手下げしたみたイメージを、はい、このような形でね、はい、だからねこうやって持ってみるとちょっと遠目にはね空中にこのロゴが浮かんでるかのような印象を受けるわけですよ。ちょっとこう空中に浮かんでるというかね、ちょっとなんか不思議な感じです。はい、まあだからまあ大きいんですよ。大きさ的にはまあまあ大きくてですね意外に大きいというような形ですね。はい、こんな感じかな。はい、で、こちらのクラッチバッグがまあこのような形ですね。はい、でここにはまあタグがカレンダータグが付けられておりまして、これもまたこう浮かんで見えるというか、はい、こんな感じですね。はい、なんでまあツインワンということでね、一度に二度おいしいというかねかなと思います。 PVC の素材でなかなかマルシアでとっては珍しいものではないでしょうか。さらっとねこういうものを使っていただいてちょっとしたお出かけ、まあこれでスーパー行くっていうのもなかなかのレベル高いですけどもねはい、まあグッズの紹介はそんな感じです。リングとバッグが入ってきました。ではウェアの紹介いきましょう。はい、ということで次はウェアの方ですね。服です。はい、まず一型目、まあ、こちらは定番のスウェットでございますね。はい、こちらです。エルボパッチでございますね。はい、で今季はですねまたこう、まあ、デコルティケというこう中にパッチを仕込ませてるんですね。通常まあエルボパッチというとこの生地の上からこう叩いてるんですけども、これは中にこう仕込ませてるというそういうような技法が施されておりますね。はい、で牛革のパッチがついてちょっとウォッシュがかかったようなボディでございますね。はい、そちらと、はい、こっちが結構ねシーズン性が強いんじゃないでしょうか。ノーカラージャケット、形ノーカラーなんですけど素材がご覧の通りデニムなんですね。デニムのしかもちょっとウォッシュがかかったようなねヴィンテージのような風合いのデニムの生地で、ノーカラーのジャケットを作っていると。なかなかねこういう珍しいと思いますよ。あんまりねこういう綺麗な形のテーラードテイストでデニム生地を使ってねやってるとこってあんまないですから、はい、そんな感じで着ていこうと思います。はい、着てみました。どうでしょう。ちょっとカメラと距離があるもんでねすいません。こちらですね最初に言っておきましょう、お値段が5万8000円で、サイズ46です。まあなんでまあだいたい M くらいだと思っていただいて、はい、こんな感じでございますね。まあ定番なんでね、うん、まあやっぱり前回入ってきた時もちょっと申し上げましたけど、この肩の辺がねちょっとこうシャツっぽい作りになってるのが一つポイントじゃないですか。肩の辺がちょっとツンとなるっていうか、はい、普通スウェットってこういうような付け方しませんね。そこがポイントだと。まああとはエルボーですね、ガンと。はい、で生地が結構ドズメのですねしっかりした生地ですね。これはまあ押しがかかって若干ね押しゅかあります。カメラ越しに伝わるかどうか分かりませんが、本当に何真っ黒っていうわけではなくてちょっとこう色あせたような感じの、風合いでございますね。で着た感じもそうです。生地感もどうでしょう。なんでやっぱねこういうどうですか、カラーのさこういうテーパードのパンツ僕今履いてるんですけど、こういうのと合わせるとねなんか普通っぽいんだけど普通じゃないみたいな、なんかそういうような雰囲気が出るんですよ。両方のアイテムね別にその特筆すべきなんかデザインが効いてるとかそういうわけじゃないんだけど、なんかねこうやっぱなんか着てみた時にちょっとこう雰囲気が違うっていうか、うん、
通っぽいけど普通じゃないというか、日常着なんだけどみたいな、そういうイメージですね。これ声とかどうなのかな、音量ちょっとよく分かりませんけども、聞こえてますか僕の声は。はい、そんな感じで、まあデイリーユースにいいんじゃないですかと、いうような、でもマルジェラですよと、まあそういうような感じじゃないですか。まあ男性のワードローブですから、まあそういった位置づけかなと思います。シャンシャン、はい、そんな感じで、まあスウェットはそのような感じで、次ジャケットを着ていきたいと思います。はい、着てみました。はい、こちらがですねサイズ、46です。でお値段11万円でございますね。はい、どうでしょう。まあ先ほども申し上げた通りですね、やっぱこういうちょっとデニム生地を使ってこういうきれいめなジャケットってね、あんまあるようでないなと思います。はい、なのでこれも着こなし次第でね、モードっぽくもカジュアルっぽくもなんか振り幅があるんじゃないかなというふうに思いますよ。やっぱデニムなんでね、お手入れとかやっぱその何デイリーユースにより僕は向いてるのかなというふうに思いますね。ウールのものも、まあ、あれあれですごいドレッシーな感じでね、モードっぽくて、まあ、定番のザっていう感じなんですけども、これはまあこれでデニム生地でまた違ったような印象ですよね、うん、はい、どうでしょう。いいね、うん、僕今中ね白 T をパッと着てるだけですけども、こういう風にやるとだいぶカジュアルになるし、まあ中例えばシャツとかだと、まあ、よりパキッとするかなという風に思います。でボトムスもねデニムオンデニムで合わせてもなんかかっこいいと思うんですよね。ちょっとカジュアルっぽいさ、何同じ系統の色でもちょっとこうワイドっぽいデニムとか合わせたりとか、まあちょっとまあまあ例えばね、例えばですけどこういうものとこう、これも今期のね先日をご紹介したデニムでございますけども、こういうものとこう合わせても、うん、いいんじゃないかなというふうに思いますよ。デニムデニムのセットアップなんだけど、でも上ノーカラーのジャケットでちょっときれいめだなとか、いうようなちょっと印象で遊んでみたりとか、あるいはまあ下をねもうちょっときれいめなスラックスとかでまとめてみるとまたちょっと印象違うでしょうし、うん、いいんじゃないですか。ちょオフィスカジュアル的な感じでこれ使ってこれ着てたら超できそうな男ですね、うん、そんな感じかな、まあ、若干ねやっぱね袖が長いのか俺の腕が短いのか分かんないですけど、若干まあ長めではあるんですけど、まあ、デニムなんでね、なんかこうやってさらっとね腕まくりしても僕かっこいいと思うんですよ普通に。思いません？こうさらっとこう腕まくり袖まくりをしてもなんかかっこいいし、はい、でまあ内側も結構丁寧にねこうやってデニムの生地の端とかは全部こうパイピングで処理されてますし、で内側に内ポケットがね2つあります、はい、両側に内ポケットついてますね。はい、いいんじゃないですか。なんかねちょっと面白いですね、きれいめな形と素材感で。みたいな感じでございます。はい、いいんじゃないですかね。今年、ま、春アウターとしてさらっと羽織っていただける一枚としておすすめでございます。はい、ではないでしょうかね。ちなみにステッチもあって、これちょっと黄色っぽいステッチが、さあピントが合え、ピントが合え、あ、ありました。はい、黄色っぽいステッチがありますね。うん、こことかだけ見たら、このディティールだけ見たら本当にデニムジャケット、いわゆるデニムジャケットですけどね、これやっぱそれをノーカラーでやるっていうみたいな。はい、そんな感じでございます。はい、グッズ2個と、ウェア2個と、いうような内容となっております。またですね概要欄の方にリンク貼っておきますから、そちらの方から、まあ、詳細見ていただきまして、
いただければなというふうに思います。そんな感じです。では。